朗希、吉田の3乱で大号泣してしまう。準決勝、メキシコ戦で吉田正尚が放った起死回生の同点3乱。福留氏は佐々木朗希くんが、先発して打たれて、その後降板したんですけど、このホームランの時、裏で号泣してたんですよと、思わぬ姿を目撃したことを明かし、スタジオに驚きの声が上がった。嬉しすぎて、よかったって安心して大泣きしてたといい、まだ若いんでね、すごい不安だったと思うんですよ。それを先輩が助けたっていうねと、感動シーンを振り返っていた。かわいい。めちゃくちゃ喜んでたシーン映ってたな。朗希くんかわいいわほんと。そりゃ帽子も叩きつけるわ。実際あの準決勝は負けててもおかしくなかったな。だとしても朗希のせいやとは思わんかったろうけど。山本も打たれたしな。ホームラン打った後の吉田もベンチで震えてたし重圧やばいんやろなって。でもロッテじゃ誰も助けてくれないよ。ロッテではそんな緊張感ある場面ないからセーフ。